はい、クラブカップ2試合目、です。またまた相方はともやです。はい、ではチーム紹介をじゃあともやさん一言加えて、どうぞ。まずレフト、はい、九州カップじゃない3カップ優勝、うん、ふいのあれライトじゃんライトだよ。ライトでした。稲葉さんです。おう、はい、調子ですね。続いて、はい、一期優勝の、一期優勝の次期部長、次期部長京瀬さんです。ふい、今日も爆発的なスパイクを期待してます。はいはい、でライトバックが、はい、リリコです。はい、リリコ様です。はい、でーす、はい、次リリコ終わり。ももみさん、なんか優勝しましたよ。ハギ、ハギなんか優勝してました。なんか優勝してたともみです。はい、あれですね、強豪揃いですね。強豪揃い、強豪なんだ、強豪つわもの凶暴、凶暴揃いです。凶暴凶暴は違うと思います。ウェイウェイ、というわけで始まっております。審判が厳しいな。あの人厳しいんですよ。なんか厳しいですね。今さっき稲葉さんのね、あれも取られたしね。フェイントはダメだ。フェイントじゃない、なんだあれは。フェイント、わかる、押すやつ、ちゃんといいやつ。レッジじゃね。あの人毎回いますよ。うん、いるいる、毎回厳しいですよ。3対2です。負けてます。チームのお呼び出しをします。やばかったでしょ、カモさん。第1コート第2試合で、あ、マジっすか。とチケとかみたいなおじさんスポーツ、ね、ちょっとうすらのうちらのとこ3チーム強いじゃん。全部強いです、自分らのとこ。しかも月とかみ同好会とかと思ってたら全然違った全部ね、どっこい。いや、全部強い。なんか自分らがなんか追いかける展開。下克上ですね。下克上からスコアシートをもらって本部まで。やだ、勝ちたい。負けたチームは勝ちたいじゃない、勝つんだ。さすがっす、川さん、さすがっす。審判員へお知らせいたします試合終了後はインターバルを取らず次の試合を開始してください。あ、どうぞどうぞ。選手の皆さんは次の試合がどこで行われるのか事前に確認の上準備をお願いいたしますなんとも面白い方たち。今回白さなんか強いとこといっぱいあったね。本当ですね。てか強いとこが出てるんですよ、今回。やっぱ最後の大会って最後の大会ですからね。キューバ除けば。どこかいる？います、います、今日来てますよ。はい、4対4、同点です。かわいい。あ、どうぞどうぞ。かわいい。オレンジ真面目だとね、トイレに行くの分かる。やばあ、強制がミスった。あー、悪か。追いつかれた。しばくぞ、強制。さあ、もうどっちがバッサイ、どっちがグッサイ、もう分かりませんが、もう頑張ってください。風は吹いてます。風強いね。風が強いです。とりあえずお伝えできるか分かりませんが、こんな感じです。分かんない。あ、髪の毛、カホさんの髪の毛、分からん意外と硬かった、カホさんの前髪ナイスサーブ。とりあえず風は吹いてます。あの審判のね、洋服を見てもらったらヒラヒラしてると思いますが、わかりやすいイエーイ。さあ、稲葉さんのスパイク、いいとこに落ちる。だが拾われる。あー、トモスいける。頑張れトモス。あれですかね、ちょっとお金を集めて疲れたんでしょうかね。滞納者が大変です。滞納がね、ちょっと払ってください払ってあげてください。試合中も考えてるんだろう。もう試合中もチロヒのことしか多分トモスンは頭にないです。あといくら、あといくら、あといくら、あといくらない。あいつがあといくら、給料日は何日だみたいな全て多分そうだと。寒い。一方隣では、えい。というわけで前衛、あ、リリコがミスった。隣ではセット松浦さん、ゆかさん、リエさんの仲良しコンビが
試合してます。いいチームですね。いいチームですね。バックが双子っぽい。本当にナイスジャッジ。あ、ボールを、あ、すいません、その間に、えい、あ、ノーだ。こらこら、後ろ、後ろ、三谷とコウスケが、えい、ナイスナイス。黄色チーム、三谷、コウスケ、アイ、ハタちゃん、ハタちゃんです。ムタチのお友達です。三谷が走ってるそうです。9対9の同点です。ベラベサじゃない、あ、変わってます、前衛、ね、いや、あれです、公園も変わってます、公園も違います。あ、ごめん、あ、多分ブエナビスタこの人たちじゃなかった。本日の競技内容の説明をいたします。隣竹下が写真撮ってました。あ、ビデオ撮ってた。なんだ、気を使って撮ったのに。負けこら、負けたチームは強制得点係をお願いします。上位2チームが決勝トーナメントに進み、何点だろう、11対9、スコアカードを本部へ送ってください。11対9。コートチェンジは両チームの得点合計が10点の倍数ごとに行います。それでは皆さん全力で頑張ってください。ナイスキーだこちら応援席にはチロールズの大先輩がいらっしゃいます。自分らは知りませんが、昨日も一緒に試合してもらいました。え、ってことはチロールズ対チロールズ。え、これチロルズですか。もっとチロルズ、わかんないや。なんかチロルズの先輩、あ、佐賀の原さんです。ズーム、やめまーす。ズーム、僕らが佐賀の原さんと当たります。あ、そうなん、わかんないです。なんかもう一個、俺らも当たるって言われました。へぇ、カット、ナイスカット。いよいよ続けて、あー、トモさん中入りすぎ、外から中。もう比べてこんな強かったっけ。ちょっと松浦さんホール続いてほしい。審判、あの審判優しい、あのこっち優しいっすよ。こちらどこ、あ、こっちです。優しい方です。今完璧なホールなのに取らなかったっていう素晴らしさ。逆にどうしたらいいか分からない。でもコアラか、ナイス、はい、頑張って。何対何、こっち、あ、負けてる、10対5で今さっきのチームは負けてるそうです。頑張れ。わお、こちらは、こちらも17対11でただいま負けております。寒い寒い。新しいビデオめっちゃ調子がいいです。これ買ったんです、新しく、チロヒデ。これ個人のじゃないんだ。はい、もうチロヒデ買ったので、チロのです。もうめっちゃ綺麗です、画質がよろしい。シールとか貼っていいかな。いいです、全然貼ってください。カーホーって名前シール出てこー。大丈夫、いいよいいよ、思いっきし、よっしゃー、ナイスキー。強制には思いっきし言ってもらいたいね。
バーン、スカートする、もうパワフル系男子ね。缶が来ました、後ろでにやけてます、怖いです。ヤギの理想像です。誰、京成いや同じ部類、同じ部類。京成さんと稲葉さんってうん、多分他のチームから見たらレッドとライト逆ですよ。うん、逆でも、でも中身を知ってるとそうだねってなる。ちゃんと役割はちゃんと果たしてる、果たしてる頑張れー頑張れー応援が雑、みんなめっちゃ強くないですか。仕方ない、いけいけいけ、いったね稲葉さん。いないやったー、ラッキーも大事、運も実力のうち。おはよう、あんまり喋ってもないよ、ここに来てナイスさー、強制ナイスブロック、ナイスブロック、チャンスボール、チャンスボールだよ、ウォー、いいですね、ダイレクトとかしてみたいね。しない、出らんもんて、しようか一旦、はい、一回しましょうバックでね、オッケーオッケー、バーンあー、シー取れた、うん、さきさんなら取ってましたか。うん、取れてたね取れてたね、かすりもせんかったかもしれない終わりです、15-21で向こうの勝ちです。お疲れ様でした。えい。